今日はですね、これから、冬に向けてですね、温室の増設をしたいなと。温室といっても発泡スチロールで、作るただの簡易の保温庫なんですね。はい、で、まあ、別に早期羽化のですね、準備を、してなくてですね、ちょっと遅いんですけど、まあ、今からちょっと早期羽化の準備をして、来期のメスを間に合わせられるようですね、したいと思います。はい、でまずはこれ発泡スチロールですね、保温庫を作ります。今回はですね、重ねるタイプに、します。いつも重ねるのもあるんですけど、これ私愛用の金田さんでもらってきた特大の発泡スチロールですね。この発泡スチロールの糸が分厚いっていうところですね。なので保温性がバッチリです。で、よく中にですね、保冷剤っていうか、なんですかね、アルミのよく貼ってる方もいると思うんですけども、それもすごくいいと思うんですけど、私、めんどくさがり屋なんで、このままですね、段ボールの大きい箱の中に、これを2つ重ねて入れると、もう全くですね、同じような効果になるので、周りをですね、まあ、段ボール、後で映像を見せるんですけども、囲うと、同じような効果が得られるので、だから段ボールに突っ込むだけなんですね、簡単かなと、っていう感じですね。私の作り方としてはですね、まずこんな感じで、重ねて、底をですね、これ今回ダイソーじゃなくて、セリアさんで買ったこの、なんですかね、網のやつですね。穴開けたところにこんな感じで、これを引きます。早速ですね、穴を開けるんですけども、まあ、大体でいいんで、あんまり穴がちっちゃいとですね、通気性が悪いんで、まあ、良くないんで、できるだけ大きい穴を開けてできるようにですね、してみたいです。はい、じゃあちょっと早速、やってみたいと思います。まず適当にですね、ラインを引いて、まあ、引いて適当に引きます。ただ網が引っかからないと意味がないんで、かといって大きすぎると網が落っこって全く見えないので、こんな感じにしたいんですけども、切る前に、実はですね、下の箱の蓋をそのまま使うんですよね。なんでかっていうと、移動、ここからこう2個全部取るの大変なんで、こんな感じですね。取って下のやつを一緒に開けるっていう形に、作り変えるんですね。はい、でまずその前に、この周りをですね、テープで留めます。ビニールテープですね、こんな感じの。よいしょ。持ち上げてもですね、箱が上がらないんですね。こんな感じで全部止めます。はい。で、これだけだと、まだ湿ってるので、さらにですね、この下をしっかりと止めます。まあ、みんなやり方いろいろあると思いますけど、まあ、一応私の、やり方なんで。
テープですね、全部で3箇所ですね、3箇所というか、こんな感じでしっかりですね、ここで上と下がつながったので、そのままあの下の発泡スチロールも、抜くんですが、今勢い余ってですね、下の、蓋の底まで下まであのテープで貼ってしまいました。これをやってしまうと、要は蓋が開かないんです。今蓋の部分だけこう取れるようにしてます。こんな感じですね、こんな感じですね。で、要は上の、発泡スチロールに下の発泡スチロールの、蓋を挟むと、こういう感じでカチャッとね、はめられるようにしとくと。どういう利点があるかというと、下のものを取るのにこう奥の方まで手入れないといけないんで、下の時は上をこう外してやって、でまた終わったらこれをこうはめるという感じですね。まあ幼虫を管理するときはそんなに開け閉めしないと思うんですけど、成虫とかですね、餌あげ、特に外国産の、平田系とかですね、まあ、沸騰しないんで、こんな感じで餌をあげるときにやっていいんじゃないのかなという感じですね。であとはこれ線引いた通りですね、これ切ります。で蓋ごと切ります。下のですね、こんな感じで、ここが抜けまーす、はい、ね、これスタートくっついてるんで、こんな感じですね。で、この蓋のですね、この縁の周りにテープを巻いて、これこんなになってこうボロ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 になってですね、大変なことになっちゃうんで、まだ大丈夫ね。あのこれやった方が片付け、掃除機かけないと、うちの、ね、奥さんに怒られちゃうんで、その前に全部終わらせたいと思います。あとこれこんな感じでテープを貼ってですね。これはちょっと早送りしていきます。はい、こんな感じですね、テープここそうですね、反対側と止まりました。でこれでもう、これでこうやってこの網を入れて倒して出来上がり、ね、2段重ねの、保冷庫ですか、と出来上がりです、はい。じゃあ次に、換液温室を作りたいと、あ、換液じゃない、で温室なんですけど、ちょっと早期浮化用のですね保温庫を作りたいと思います。でこれ今先ほどですね完成した保冷ボックスをもうちょっと中身入れちゃったんですけど、こんな感じで下見
真ん中にファンを置いてます、ね、で、上に、次の交換をしなきゃいけない品種ですね。あんまりこの時期動かしたくないんですけど、まあ調子はで、ちょっとまだ暑いんで、埼玉まだ暑いんですよね、フレーズライト、ね、ということと、ここに、温度計を入れて、ね、こんな感じで、まあ、まだ保冷してるんで、保冷ですね、はい、はい、続きまして、どんなあれですね、早急化用の、保温庫を作ります、ね、これ普通の先ほどと一緒で、さっき言ってたのはこういうことです、発泡スチロールの周りに、段ボールですね、をこうやって中に入れるとこの分ですね、保冷効果がさらに増すと、まあ、中に貼ってもいいんですけど、さらに中に貼ればもっとね効果があると思います。でこれも金田さんでもらったやつですね。私お金あまりこう、ね、親父と金子、以外お金をあまり使わない主義なんですが、できるだけケチって、ね、でその分金子買ってます。でここですね、まずポイントはケーブルを通す穴を、炭に開けるんですけど、どこに設置するかによってその開ける場所をちょっと考えないといけないと思うんですよね、はい、要は置く場所によってここ角をどこなのかっていうのがあると思うので、うちの場合はここなんで、ここに穴を開けます。見える隅ですね、隅にコンセントを入れる穴です。なのでバカでかい穴は必要ないと思います。ただこの穴は、少し穴が開いててもですね、そんなに思いっきり保冷効果が落ちるわけじゃないんで、まああと心配だったら穴のですねところに、ケーブル引いたところにティッシュペーパーをですね、こう詰めると、穴塞がりますから、ね、こういうふうにやるといいと思います。で、何を入れるかというと、まずこれ、ワイルドプラネットさんの、PTC ヒーターですね、これ1個こう入れて、コンセントを取りますよね。で、当然、段ボールの方も、穴を開けます。両方ですね、あるといいと思うので、まあ、こんな感じですよね。でそうすると、その前に、サーモスタットですね、はい、で本来は正直これ自己責任でお願いします。GX さんの熱帯魚用の、サーモです、はい、で当然暖かくなるところは、ないですよ、はい、当然ね。このスタッドの本体だけ使って、やるんですけども、同じように温度をですね、こう感知する部分、これですよね、これは必ず中に入れないといけないので、こんな感じですね。ただ今は段ボールがあるんで、順番としてはまず開いてた、まずしかも逆に、ちょっと逆に穴開けちゃってたんで、ちょっと失礼しました。まあ、こんな感じでホースのあと、サーモスタットの方の何も使わないんだったらですね、この段ボール使わないんですから、こんなことやるしかないんです。まあ、こんな感じですね、見えますかね、ね、こんな感じです、はい、で、ここに、隅にこう、肌を落とすと、はい、で、まあ、固定は別にしてもしなくてもいいんですけども、まあ、できるだけ固定した方がいいかもしれないですね、はい、で、この位置はサーモスタットのこの感知の位置は自分でどこにするかは決めてください、ね、
当然あのファン入れる人もいるでしょうし、1段だったら多分あまりファンいらないと思うんですよね。上に上がるだけなので。で、スモークホース、これを入れるんですけども、これもあの今回はセリアさんで買ったスノコです。先ほどのですね、あの網のやつでもいいと思います。ただあの真ん中がたるんでしまうんで、真ん中にもあの台を置かないと、ダメかもしれません。で、台置きはあの息子が昔使ってたあの、積み木です。この積み木ブロックでうまく5センチぐらいですね、高さ調節ができるといいと思います。ね、こんな感じで、中にね、ブロック入れて、ちょうどあるので、こんな感じですかね。位置をちょっと考えて。はい、こんな感じですかね。ちょうどこれ多分5センチぐらいあるかな、もっとあるかな。はい、こんな感じで、今ちょうどですね、入れた感じです。あとはもうこの上に、禁止瓶を乗せていただいて、ただこの左右がちょっと多分ムラができる可能性もあるんで、真ん中をちょっともう少し高くして、まあこういう感じで乗せていくと、この距離ですよね、にいいのかな。あとはまあファンを置いて、ちょっと空気穴を作ってあげて循環させるようにするという感じでいいと思います。これで私はこのままこう禁止瓶に入れて、28度設定にして送金をしたいと思います、はい、あとまあこれ蓋して当然です、終わりなんですけども、まあ、こんな感じで、準備ですねが整うという感じです。まあちょっと参考になればという感じですけどもね、他にもいろいろやり方あると思うんですけども、あのまあ一応こう工夫してですねやってみてください。以上アンキロン TV でした。ありがとうご視聴ごありがとうございました。掃除かな、これで帰ってきたら大変なんで、掃除機の掃除機よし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 、掃除機これが できなくなっちゃいますからね。家族の同意があってこそ、クワガタ飼育です。シャレある竹雄氏も贈与税を脱税した疑いで事情聴取を受けた。そして昨日午前10時。